朝の5時、突然うちの玄関に現れた孫の陸斗くんは、消えそうな弱い声で私にこう言った。新聞取ってください。ばあちゃん、お願いします。彼はこう言いながら頭を下げた。ボロボロの T シャツを着た陸斗くんの姿を見て、私は衝撃を受けた。私の名前は陽子、67歳の主婦。夫の健一も私と同い年。彼は2年前に定年退職し、今は悠々自適の生活を送っている。夫の趣味はバイク。彼は昔からバイク愛好家ではあったが、退職してからはより一層没頭している。自慢のハーレーに乗り、気の向くまま一人でツーリングをするのが夫の日課だ。年季の入った革ジャンは夫のトレードマーク。退職して以来、口ひげも伸ばし始めた。日焼けして黒い肌、鋭い目つき。夫はハーレーに負けないくらいにがたいもいい。普段は無口であまり余計なことは喋らない。夫は周りの人から怖そうという印象を持たれることが多い。言葉遣いも少々荒々しい。しかし実際の夫は優しくてとても思いやりのある性格だ。そして67歳になっても心は若い頃のまま。孫がいるような年齢なのに決して老け込んでいない。かっこいいなあ。バイクで出かけていく夫を私は惚れ惚れしながら見送るのだった。私たちには42歳の早苗という娘がいる。早苗は25歳の時に結婚して家を出て行った。結婚後間もなく早苗は男の子を出産。陸斗と名付けられた。娘一家は家から車で30分ほどのところに住んでおり、早苗は小さな陸斗くんを連れてよく家に遊びに来た。陸斗くんは小さい頃からサッカーが好きで、熱心にボールを蹴って遊ぶ子だった。私は幼い陸斗くんと手をつないで、よく近所を散歩したものだ。一方、夫はというと、孫が生まれて嬉しそうではあるものの、陸斗くんにさほど積極的に関わろうとはしなかった。あんなちっちゃい子と何して遊んだらいいか、俺にはよくわかんねえや。夫はこんなことを口にしていた。確かに夫は早苗を育てる時も仕事でほとんど家におらず、育児に参加したことがない。陸斗くんが遊びに来ると、夫は何を喋っていいのかわからず、気まずそうにしながら逃げるようにガレージにこもってしまう。そのうちバイクでどこかへ出かけていく。だから陸斗くんは祖母である私との思い出はあっても、祖父との思い出はあまりないのではないかと思う。そんな陸斗くんが成長し、中学2年生になった頃、早苗の旦那さんが突然病に倒れた。手術など様々な処置がされたが、その甲斐も虚しく、旦那さんは若くして亡くなってしまった。早苗も陸斗くんも突然のことに大きなショックを受けていた。娘は突然シングルマザーになった。陸斗くんは思春期真っ盛りに父親を失い、とても辛かっただろう。早苗、よかったらうちで一緒に住むかい？いろいろ大変だろうし。私は早苗にうちで同居しないか提案してみた。少しでも早苗と陸斗くんの支えになれればと思った。ありがとう。でも私も仕事してるし、陸斗ももう中学生だし、なんとか2人だけで頑張ってみるよ。そうかい？でも大変な時は無理せず、いつでも頼ってきていいんだよ。私は早苗にこう声をかけた。うん、そうする。早苗の隣で陸斗くんも黙ってそれを聞いていた。そこから2年が経過。陸斗くんは高校1年生。彼は中学の時と同様、高校に入ってからもサッカー部に入っていた。ある日、早苗が一人で家にやってきた。陸斗くんは部活でいないらしい。私は早苗から急にこんなことを打ち明けられた。実は私、今お付き合いしている人がいるの。え？私は驚いた。旦那さんが亡くなって2年。
まさか早苗にそんな人がいたなんて。会社の取引先で出会った人なんだけどね。私より10歳も年下なの。え？ 10 歳も離れてるの？私はさらに度肝を抜かれた。ええ、彼、岡田俊樹さんっていうの。今32歳。仕事で出会ったその日に連絡先を聞かれてね。そこからちょくちょく食事に行くようになって。早苗は少し恥ずかしそうに彼との出会いや交際の状況を報告する。私は妙に不安になった。10歳年下のその男性は早苗と真剣に交際しているのだろうか？それともただ一時の付き合い？陸斗くんにはまだ打ち明けていないらしい。あの子がこれを知ったらどう思うのだろう。次々といろんなことが心配になってくる。しかし、早苗はもう立派な大人。親の私が口を挟む年齢ではない。私は何も言わず、ただ早苗の話を聞き続ける。そこから数ヶ月経った頃、早苗からこんな報告を受けた。お母さん、私、俊樹さんと結婚することになったの。突然の報告に、私も隣で聞いていた夫も驚いた。岡田俊樹さんというその男性から正式なプロポーズがあったようだ。早苗はそれを聞いて喜んで受け入れたとのこと。早苗は、42歳で子持ちの自分がまた恋愛をしてこんなすぐプロポーズをされるだなんて予想もしていなかった。と顔を輝かせている。随分スピード結婚だなと私は思った。それで、陸斗くんは賛成してくれているのかい？もちろん、俊樹さんをうちに呼んでみんなで何回か食事もしたのよ。もう家に来たことがあるのかい？ええ、彼、陸斗のことも全部受け入れた上で私との結婚を希望してくれているの。俊樹さんって若いけど真面目だし、私よりしっかり者なのよ。早苗は声を弾ませ、表情も明るい。娘が再婚して幸せになるのはいいことだ。でも、陸斗くんはまだ高校生。幼い子供ではないけれど、大人にもなりきれていない複雑な年齢だ。32歳の男性が突然家の中にやってきて、母親と仲睦まじい姿を見せられて、陸斗くんは実際どう思っているのだろう。早苗は、問題ない、陸斗も承知の上と言うけれど、嫌な思いしていないかな？我慢していないかな？私はそのことだけが気がかりだった。間もなく、早苗は俊樹さんと再婚。早苗たちの住んでいるマンションに俊樹さんが同居する形で結婚生活が始まった。私は初めて俊樹さんに会う日、とてもドキドキしていた。一体どんな男性なんだろうと。しかし、私は彼に会って意外にも不安が消え去った。彼はいわゆる好青年だった。見た目も爽やかで愛想もいい。私たち夫婦にも丁重に挨拶してくれる。粋な手土産も持ってきてくれた。腰も低く笑顔を絶やさない。こんな男性なら早苗が惹かれたのも納得できる。いい人そうでよかったわね。私が言うと夫は何も答えない。少し沈黙した後、夫はボソッとこう答えた。やっぱり坊主が気になるな。坊主とは陸斗くんのこと。夫は陸斗くんのことを昔から坊主と呼ぶ。この間陸斗くんに俊樹さんとうまくやっていけそうって聞いてみたら、うんとは言っていたんだけどね。私がこう言うと、夫はふっと肩を揺らせて笑った。夫は気になることがあるようだが、まあ、40超えた娘に口出しするほど、俺もバカじゃないよ。と言って窓の外をじっと眺めている。そこから何ヶ月かした頃のこと。最近は早苗から私に特に連絡はない。家にもめっきり顔を出さなくなった。みんな元気にやっているのかな。でも頼りがないのは良い知らせ。早苗は俊樹さんと陸斗くんの3人でなんとかうまくやっているのだろうと思っていた。
共働き夫婦な上に、陸斗くんもサッカー部の練習に励んでいる。きっと多忙な日々を送っているのだろう。ところが、ある日の早朝、時刻はまだ午前5時だった。私と夫はいつも朝の6時頃に起きる。だからまだ私たちはベッドの中にいた。ピンポーン。突然インターホンが鳴る。私は半分夢見心地だったが、インターホンの音で飛び起きた。今までこんな時間にインターホンが鳴ったことなんてない。私が起き上がったので、隣で寝ていた夫も目が覚めたようだ。私はモニターを覗いてみた。すると、陸斗くん？私はとても驚いた。モニターの中に陸斗くんが立っているではないか。私は慌てて玄関に向かい、ドアを開けた。そこにはボロボロの T シャツを着てげっそり痩せ細った陸斗くんがうつろな目で立っていた。庭には陸斗くんが乗ってきた自転車が止めてある。陸斗くん。私が近づくと彼は消えそうな弱い声で私にこう言った。新聞取ってください。ばあちゃん、お願いします。陸斗くんはこう言って頭を下げた。新聞？私が驚いてこう返すと、陸斗くんは黙ってうなずく。詳しいことは後で聞くわ。とにかく家の中に入ろう。私はこう言って陸斗くんを家の中に上がらせようとした。仕事中なのに大丈夫かな？彼はこう言って戸惑っている。仕事中？高校生の陸斗くんがなぜ？もうこれはただごとではない。私は大丈夫だからと言いながら陸斗くんをなんとか家に連れて入った。夫も起きてきて陸斗くんのやつれた様子を見て驚いている。私はすぐに朝食の用意をし、陸斗くんに食べさせた。よほど空腹だったのか、陸斗くんはそれらを一気に平らげた。満腹になって安心したのか、陸斗くんは徐々に事情を話し始めた。今、うちの中すごいことになってる。あの人、急に性格が変わったんだ。あの人って、としきさん？陸斗くんは黙ってうなずいた。あの人、母さんと結婚してすぐの頃は普通にいい人だった。でも、ちょっと経ったら、すごい怖い人に変わった。お金にもすごくうるさくなって、それで僕は何かと費用がかかるからって、サッカー部も辞めさせられたんだ。私は信じられない気持ちだった。まさか、早苗の家がそんなことになっていたなんて。僕はあの人に命令されて、学校に行く前に新聞配達させられることになってる。今日も配達してきた。そうだったの。それで、新聞の新規契約を1件でも取ったら、ボーナスが出ることを知ったあの人が、絶対に契約を取ってこい、取れなきゃ家を追い出すって脅してきて。私は陸斗くんの話を聞きながら、胸が締め付けられる思いだった。そんなひどいことを。早苗は？母さんはとしきさんに何も言ってくれないの？母さんもあの人にいつも命令されて脅されてる。たとえ仕事でも他の男と絶対に喋っちゃダメだとか、会社に綺麗な格好で行くなとか、今どこで何をしているか、あの人に一日何度も報告させられてる。母さんが他の男と浮気しないようにって。私は衝撃を受けた。母さんはあの人に従うしかない。逆らったら何をしでかすかわからないからね。だから僕も母さんも誰にも言えなかった。そうだったの。本当は誰かに助けてって言いたかった。ばあちゃんとか友達とか学校の先生とか。でも怖くてずっと隠してたんだ。陸斗くんはこう言うと涙を流してテーブルに突っ伏した。許せない。私たちにも低姿勢であんなに人当たりのいい感じだったのに、裏の顔はそんな最低なやつだったのか。としきさんは家の中にある金になりそうなものを売り払い、自分のポケットマネーにしているらしい。彼は前の旦那さんの遺品にすら手を出し、勝手に持ち出してお金に変えていた。
陸斗くんは最低限の食事と服しか与えられず、痩せてしまった上に、こんなボロボロの服しか着させてもらえなかった。早苗が忙しい日は、陸斗くんが夕食を作ることもあるらしい。としきさんの口に合わなければ、目の前で料理をゴミ箱に捨てられることもあったようだ。としきさんは、お前は邪魔者だと言って、陸斗くんを日々罵倒しているとのこと。そんな地獄のような環境で、この子はずっと耐えていたのか。私はあまりにもかわいそうで、陸斗くんを抱きしめた。よく家へ逃げてきてくれたね。ずっと我慢してたのね。ばあちゃん、前に母さんに言ってたでしょ。何かあったら頼っておいでって。今日ふとそれを思い出して、それで必死にチャリこいで気がついたらここに来てたんだ。そうだったの。高校生だから、陸斗くんは一人で家を出ていくわけにもいかない。母親が責められてはかわいそうだから従うしかない。陸斗くんの気持ちを想像すると、私はどんなに辛かっただろうと胸が痛んだ。坊主、飲め。急に夫がやってきて、コーヒーが入ったマグカップを陸斗くんの前にゴトンと置いた。陸斗くんは高校生よ。コーヒーなんて飲まないんじゃないの？私がこう言うと夫は、いいから飲め。と、陸斗くんに促す。陸斗くんは大きなマグカップを持ち上げ、一口飲んだ。彼は苦そうに顔を歪める。夫の入れるコーヒーはいつも濃くて苦いのだ。でも、陸斗くんは一口ずつ頑張って飲んでいる。すると、夫はいつの間にか革ジャンを着て出かける用意をし始めた。おう、坊主、後ろ乗れや。突然夫にこう言われて、陸斗くんも私もきょとんとしている。夫は自分のコーヒーを一気に飲み干し、バイクのキーを手にしてガレージの方に向かっていく。私と陸斗くんも後についていった。夫は何も言わず、陸斗くんにヘルメットをかぶせる。夫はハーレーにエンジンをかけた。なんだかいつも以上に大きくうねるような爆音だ。夫はハーレーにまたがり、陸斗くんに後ろに乗るよう指示した。私は夫にどこに行くのか聞こうとしたが、エンジン音が大きいので全てかき消される。結局、行く先もわからないまま、夫は陸斗くんを乗せて去って行ってしまった。庭には陸斗くんの自転車が残されていた。そこから夕方6時くらいまで何の連絡もなく、夫と陸斗くんは帰ってこなかった。突然、夫から私にメールが。早苗の家に来い。私はわけがわからなかったが、とりあえず車で早苗の家に向かった。マンションに着くと、駐輪場に夫のハーレーが止めてある。夫はもうここに来ているのか？私は部屋のインターホンを押した。出てきたのは早苗だった。お母さん。久しぶりに見る早苗は、陸斗くん同様顔色も悪くげっそり痩せている。仕事中にお父さんから連絡があったの。今すぐ帰ってこいって。そうだったの。私が部屋の中に入っていくと、驚きの光景が目に入ってきた。部屋の真ん中でとしきさんが正座させられ、その前で夫が仁王立ちして彼を見下ろしている。夫の隣には陸斗くんも不安そうに立っている。じゃあ俺、今からこいつを連れて行ってくるわ。え？どこへ？私が聞いても夫は行き先を教えてくれない。おう、そうだ。早苗、今日坊主が休んだこと、学校に謝っといてくれないか。休養で祖父と出かけていましたとでも言えばいいだろう。本当のことなんだから。なあ、坊主。夫は陸斗くんを見てにっこり笑った。陸斗くんも夫を見て笑ってうなずく。なんだか今日一日の間に夫と陸斗くんには二人にしかわからない絆が生まれたようだ。そこから夫は鋭い目つきに変わり、としきさんに怒鳴りつける。お前立て！行くぞ！はい！としきさんは真っ青な顔でうつむきながら夫に連れられて外に出て行った。残された私たちは
早苗の家で夕食を作って食べた。その間、早苗は私に今までの経緯を詳しく話してくれた。お母さん、今まで何も言ってなくてごめんね。としきさん、急に人が変わったみたいに私と陸斗を支配するようになったの。絶対に他人に言うなって命令されて、お母さんたちにも連絡できなかった。陸斗くんから聞いたよ。大変だったね。でも、あの人に怯えてなんかいないで、思い切って陸斗を連れてどこかへ逃げ込むべきだったわ。陸斗、母さんのせいでこんな目に遭わせて、本当にごめんね。早苗は陸斗くんに泣きながら頭を下げた。時刻は夜10時になった。夫がとしきさんを連れて帰ってきた。としきさんは疲労困憊の表情。おいお前、坊主の前で謝れ。すみません。としきさんは陸斗くんの前で土下座した。どういうこと？さっきまでこいつに新聞の契約を取るよう家を一軒ずつ回らせていたんだよ。そんなことをしに行ってたんだ。私は驚いた。陸斗くんも早苗もびっくりしている。夫は陸斗くんがさせられていたことをそのままとしきさんにやらせたかったらしい。俺はずっとこいつを後ろから見張ってた。こういうヘタレなやつはな、根性がないからいつ逃げ出すかわからねえんだよ。険しい表情の夫から睨みつけられ、としきさんはすっかりビビっている様子。としきさんは家庭内では早苗や陸斗くんのことを恐怖でコントロールしていたはずなのに、そんなことをしているとは思えないほど情けない姿になっている。自分より弱い人には偉そうにできても、自分より怖い人には弱いタイプなのだろう。お前、坊主に新聞の契約を取るよう命令しておいて、自分は一件も取れないのかよ。自分ができもしないことを高校生の坊主に命令するんじゃねえぞ、この野郎。夫はとしきさんにすごい勢いで怒鳴りつけた。としきさんはビビりすぎて気絶しそうだ。本当、すみませんでした。声が小さい。もっと大きな声でちゃんと謝れ。申し訳ございませんでした。としきさんは何度も土下座している。お前、明日の朝仕事に行く前に自転車で新聞配達に行け。早く起きてお前が坊主の代わりに新聞を配達してこい。いいか、わかったか？はい。こうして、としきさんは翌朝の4時、陸斗くんの代わりに新聞配達に行かされた。としきさんは陸斗くんの自転車に乗って必死で新聞を配達した。しかし、としきさんは配達する家を間違えるミスをたくさん犯してしまったので、苦情がお店に殺到。新聞屋の店長から、高校生の子の方が地図を見て正確に配達してくれてたぜ。お前がやるならこっちが迷惑だよ。もう首だ首と言い渡された。としきさんは何度も謝ったが、店長に冷たく追い出された。一方、陸斗くんは日課だった配達から解放され、朝食を食べて学校に行く準備をしている。夫は陸斗くんを高校までバイクで送ってあげた。しっかり勉強しろよ、坊主。ありがとう、じいちゃん。新聞配達から帰ってきてヘトヘトのとしきさんに、夫はスーツを投げつけた。お前、これを着て会社に行け。なんでこんなボロボロに？としきさんのスーツは穴が開いたりほつれたりしてボロボロだった。お前のスーツは俺がバイクで踏んでボロボロ加工してやったんだよ。としきさんはそれを聞いて絶句。お前、自分の息子にボロボロの T シャツ着せるんだったら、お前も見本としてボロボロの服着て仕事に行け。これを着て会社にはちょっと。としきさんは冷や汗を流している。坊主にあんな粗末な格好させてたんだから、お前も同じようにしろよ。当たり前だろ。としきさんはものすごく嫌そうだったが、バイクのタイヤでめちゃめちゃに傷つけられたスーツを着た。俺のダメージ加工、なかなかのもんだろ。さあ、仕事に行ってこい。なんか食べていいですか？
としきさんは昨日から何も食べていないので空腹だと訴えた。坊主だってうちに来た朝、何も食べてなくてフラフラだったんだぞ。甘ったれんな。としきさんはがっくりうなだれた。しかし、時間が来ても彼は一向に会社に行こうとしない。でも、さすがにこの格好じゃ。としきさんはボロボロのスーツで行くことをためらっている。早苗から聞いたところによると、としきさんは会社ではものすごくいい顔をしているらしい。人当たりもよく断らず、いつも笑顔のいい人を演じている。身なりも髪型も気を使っている。としきさんは自意識過剰気味で、ただのかっこつけなのだ。そんな彼は会社で恥をかくのがどうしても嫌だった。本当の顔を暴露されるのを恐れている。そこは彼の急所なのだ。としきさんは自分のわがままを聞いてくれて甘えさせてくれる年上のシングルマザーである早苗に近づいた。結婚してからは早苗が自分だけでなく陸斗くんのことを気遣い優しく接しているのを見て猛烈に嫉妬するようになった。としきさんは外でいい顔をしつつ家に帰ってきたら横暴な王様のように君臨し、早苗と陸斗くんを恐怖で支配した。外でのストレスを二人にぶつけていたのかもしれない。特に嫉妬の対象である陸斗くんは自分の敵や邪魔者のように見なし、攻撃して辛い目に遭わせていたのだ。それが彼の知られざる裏の顔だった。お前、一人で会社に行けないなら、俺が一緒に行ってやる。いやいや、結構です。結構ですじゃねえよ。ほら、来い。夫はとしきさんを無理やり引っ張って会社に向かった。早朝から新聞配達をし、空腹のままボロボロのスーツを着せられ、腕を引っ張られて会社に向かうとしきさん。その異様な姿は道行く人の注目の的になった。とうとう夫ととしきさんは会社に到着。二人がオフィスに入っていくと、社内の人は驚いて目を丸くしている。ざわざわと周りに人が集まってきた。皆さん、この男とんでもないやつですよ。俺の娘と結婚した後、娘の息子に新聞配達させるわ。ボロボロの服しか与えないわ。食事も十分に与えない。金がかかるからと部活もやめさせる。本当に最低なことをしていたんですよ。夫はとしきさんの会社で大きな声を上げて言い放った。としきさんは冷や汗を垂らして青くなっている。そういうわけで、今日はこいつも息子と同じようにボロボロのスーツで出社したわけです。どうですか？よく似合ってるでしょう。みんな無言でとしきさんを見つめる。おまけに、うちの娘には会社で男と話すなとか、寄り道せずすぐに家に帰ってこいとか命令して。こいつ、とんでもない束縛男ですよ。夫にベラベラと内情を暴露され、ボロボロのスーツを着たとしきさんは恥ずかしさと気まずさでがっくりうなだれている。いつも穏やかなあの岡田さんが信じられない。あの人、家族のために毎日夕食を作ってるって話してたのに、全部嘘だったの？血は繋がってなくても、本当の息子のように可愛がっているとか言ってたのに。社員たちはとしきさんを見ながら口々に騒ぎ始めた。では、私はこれで失礼します。皆さん、どうもお騒がせしました。夫はこう言うと、としきさんを残してその場を後にした。そして、夫はまた早苗の家に戻ってきた。夜になり、陸斗くん、早苗、そしてとしきさんも帰宅してきた。その日の夜、夫は陸斗くんに向かって言った。坊主、今ここでお前の本音、ぶちまけてみろよ。陸斗くんは急に夫にこう言われ戸惑っていた。少し間を置いて彼はこう言い始めた。母さん、僕、母さんが好きな人だから仕方がないと思って今まで我慢してきた。だけど、本当はこんな奴とは別れてほしい。陸斗、今まで本当にごめんなさい。早苗は陸斗くんに抱きついて謝った。坊主、
まだあるだろう。この男にも言いたいことあるだろう。夫はとしきさんを指さして言った。陸斗くんはとしきさんに対してまだ少し恐怖心があるのか、すぐには言えなかった。しかし、夫に促され、とうとう陸斗くんはとしきさんの目の前まで近づいた。お前みたいな最低なやつ、この家から出て行け。陸斗くんは腹から声を出すようにこう叫んだ。いつもおとなしく控えめだったあの陸斗くんが、こんな彼の姿を見るのは初めてだ。私からも言うわ。もう何も恐れない。としき、あなたと結婚したことは私の人生で最大の失敗だったわ。今すぐ別れてください。二人からこう言われ、としきさんはその場にふらふらと座り込んでしまった。夫はしゃがんで、としきさんの顔の目の前でこう言った。おいお前、早苗と別れた後、ストーカーみたいな真似するんじゃねえぞ。俺は元警察だ。なんかあったら、お前の首根っこ捕まえて、警察に突き出すぞ。元警察？としきさんは目を大きくして夫を見た。そう、夫は元警察。定年退職するまで現場一筋のベテラン警察だったのだ。バイクは趣味の一つ。夫はバイク以外にも柔道、剣道、何でもこなすパワフルな67歳だ。夫の強靭な腕にかかれば、としきさんなんてわけもなくやっつけられるだろう。でも、夫はそんな真似はせず、としきさんが陸斗くんにやった仕打ちをそっくりそのまま本人にさせるというやり方にとどめた。後日、早苗は弁護士さんに間に入ってもらい、としきさんと正式に離婚することができた。としきさんは今後一切、早苗と陸斗くんに近寄らないという誓約書も書かされた。陸斗、今まで本当にごめんね。母さん、私、前の夫が急に亡くなって、誰か頼る人が欲しかったの。そんな時にあの男に熱心に言い寄られて簡単に信用してしまって。実際にどんな人物かもよく知らないまま再婚しちゃってさ。ほんとバカだったわ。お父さんのおかげで目が覚めた。ありがとう。早苗は夫にも頭を下げた。昔は仕事ばかりで、お前の育児は陽子に任せっきりだったからな。今更だけど、ちょっとは早苗の役に立ててよかったよ。あなた、すごくかっこよかったわよ。さあ、坊主、また前のとこ行くか。うん。前のとこって？ほら、坊主が朝早く家に来た日、俺の後ろに乗せて出かけただろ。あそこだよ。海が見える丘だよ。陸斗くんが言った。俺がいつもバイクで行くところなんだ。そこにバイクを止めて、一人でただ海を見るんだ。俺の秘密の場所に、あの日初めて坊主を連れて行ってやったんだよ。お前はまだ高校生だから、今は家と学校だけが自分の世界だと思ってるだろうけど、そんなことはない。もっと別の広い世界があるんだ。あの日、じいちゃんが海を見ながら僕にそう教えてくれたんだ。陸斗くんは嬉しそうに話してくれた。じいちゃん、僕を助けてくれてありがとう。俺はな、現役の警察の頃、悪いことをしてる奴らをたくさん見てきて、いつも思ってたんだ。こいつらに被害者の方たちと全く同じ目に合わせてやりたいってな。夫は急にこんなことを言い始めた。でも、実際にはそうできないだろう。だけど、あの男が陸斗にした仕打ちと同じことができてさ、俺はスカッとしたよ。こう言って夫は笑った。そしてまた、夫は陸斗くんを後ろに乗せて、バイクで出かけて行った。その日のエンジン音は軽快だった。私は、娘と孫を華麗に守ってくれた夫を、心からかっこいいと惚れ直していた。としきさんのその後の様子について、離婚の際お世話になった弁護士さんから話を聞いた。としきさんは会社で夫に赤っ恥をかかされて以来、肩身の狭い思いをしていた。外見や評判の良さを気にして、かっこつけだったとしきさんは、
社内中が自分の悪い噂をしていることに耐えられなかった。としきさんに近寄る人もおらず、孤立したとしきさんは首同然で会社を去っていったようだ。職を失ったとしきさんは仕事を探し、とある会社に就職することができた。いつもの外面の良さで面接はすぐに通過できたようだ。その会社でとしきさんはまたしても年上の女性と恋仲になり、同棲を経て結婚。しかし、相手の40代の女性には少々問題があった。彼女はとしきさんをはるかに上回る束縛女だったのだ。としきさんが少しでも女性と話すだけで嫉妬に燃え、家の中は大変なことになる。としきさんがどれだけ謝っても、妻は泣きと怒りの終わりなきスパイラルを繰り返す。逃げたくても、妻が何をしでかすかわからないので、怖くて逃げ出せず、としきさんは精神を病んで見た目も激変。そのうち、ただのやつれた中年男になった。その女性は、会社であろうと容赦なくとしきさんにキレた。社内で夫婦喧嘩をされては困ると周囲に呆れられ、結局2人とも会社をクビに。今ではとしきさんがアルバイトなどをして必死に食いつなぐ生活をしているようだ。としきさんは早苗との離婚の際、間に入ってもらった弁護士さんに、妻と別れたい、俺と離婚するように妻を説得してくれと泣きついてきたようだ。しかし弁護士さんは、私は別れさせ屋ではありませんのでと言って断ったとのこと。自由もなくヒステリックな妻からひたすら監視され、としきさんは地獄のような日々を送っていることだろう。りくとくんはまたサッカー部に復帰し、毎日練習に励んでいる。大好きなサッカーに打ち込むことができて、彼の表情は明るくなった。また、将来はじいちゃんと同じ警察官になりたいという夢を持ったようで、勉強にも打ち込んでいる。早苗は、もう当分恋愛はこりごりと言って、今は仕事をバリバリとこなしている。りくとくんの進学に必要なお金を稼ぐため頑張るんだと話していた。夫は相変わらず、バイクに乗って出かけている。こんな俺でもさ、本当は一人だとちょっと寂しいなと思ってたんだよ。これからは坊主が俺の相棒だ。夫はこう言って、りくとくんが休みの日にはバイクの後ろに彼を乗せ、二人でよく出かけるようになった。夫はりくとくんをサッカー観戦に連れて行ってあげたり、スポーツショップでシューズを買ってあげたりして、自分も楽しんでいる。私は、そんな夫と孫の関係を見て、とても幸せを感じている。